少々私分や音律をたしなみます。高等の二丁が一人、超師父でござる。そう試練、窮地とあらば長谷さんじよう。武をもって忠を示す。そうしたんのな、覚えておけ。諸葛紫雨と申します。お見知りおきを。すぐに良い人材が見つかるでしょう。学問こそ身を助けるのだ。そう思考、不当不屈の真骨を捧げん。尊敬縮小が維持、この高幸福がお見せする。主技法だ、以後よしなに。盤石たる策を示さん。書を見ればその人となりがわかりましょう。世の乱れを正すため力を尽くそう。俺様の流星槌は百発百中だぜ。この長州、好機は逃さぬ。諸葛孔明、剣馬の労を尽くしまする。必ずや戦果を上げてみせる。そうしたんのな、覚えておけ。変幻自在に天下を渡らん。決死の覚悟で戦場をかける。忠義をもって礼節を尽くします。愚忠孝、正義を貫いてみせる。私を呼ばれるとはお目が高い。必ずや戦果を上げてみせる。この長州、好機は逃さぬ。高等の二丁が一人、超師父でござる。必ずや勝利を届けよう。反文系、どんな奴でも引っ捕らえてやら。高等の虎、飼いならせてみせよ。結んだ約束は決してたがえぬぞ。反文系、どんな奴でも引っ捕らえてやら。純光達、大したことはありませんが軍師です。以後よろしく頼みますぞ。俺様の流星槌は百発百中だぜ。学問こそ身を助けるのだ。
喜べ。我が策を用いれば勝利は必定よ。天下の変遷を見た。地の探求に果てはありませぬ。変幻自在に天下を渡らん。必ずや勝利を届けよう。愚忠孝、正義を貫いてみせる。世の乱れを正すため力を尽くそう。変幻自在に天下を渡らん。そう半分。高等の二丁が一人、超師傅でござる。主君を求める将は多くおります。良き出会いを求める気持ち、すぐに良い人材が見つかるでしょう。